皆さんにててボーイです。今日はちょっと、難しいけど頑張りましょうね。スラップの音、スラップね、高い音、トーン、ベース。前のビデオは、トーンとベース。もし新しい人だったら、いいして、subscribe して、前のビデオを、ちょっとチェックしてください。で、次々いっぱいビデオ出すんで、みんな勉強しましょう。今日はどうやっていいスラップの音、ね、いいスラップの音出す。こっちはパンロゴ、ね。で、こっちはジャンビ。パンロゴ、ジャンビ。で、いっぱい人はジャンビやってる人だけど、やり方でパンロゴやると音が全然悪くなるね。どういうこと？ジャンベスタイル。ちゃんとやるとこっち音出るけど、いっぱい方が叩き方とか、よくない言わないけど、多分、こっちの叩き方がこっちに合わない。だから音が。だけど僕の方は、同じ叩き方。ジャンビでも、パンロゴでも、ジャンビでも、コンガでも、コンガね。あと手で叩く太鼓。ね。同じスラップで使えば音が完璧に出る。ちょっと難しいけど、あと忘れない、ものが忘れないんだったら大丈夫と思います。忘れたら悪くなっちゃうね。そう、スラップの音。ね、まず、ね、いつも僕言ってるのは、指を閉じる。指を閉じて、ね、指を閉じる。それが一番ワンポイント。指をね、開けたら、高い太鼓、高い音出てる太鼓だけ、ちょっと音なるけど、少し低いのは全然ダメ。じゃあ、例えば、ジャンビでこんな感じ。ね、まあ音出てるスラブ。僕としてはこのスラブはまだいいのじゃない。ね、でもなんでこのスラップ出てるのは、ジャンビの太鼓は音が、もう、スキンね、皮が硬くにしてるから簡単にカー音出る。だけど同じやり方パンロゴだと悪い。スラップなんて何にも聞こえないんでしょう。そう、ベーストーンみたいに。だってトーンなんてそういう音じゃない。ね、だからこっちでこんな手でやるとなんとなくスラップ出るけど、こっちが全然悪い。だからこういう叩き方は僕としてはあんまり良くない。じゃあ行きましょう。教える。まず手を閉じて、で斜めね、斜めでスラップする。斜めね、手がまっすぐ斜めやるとこっち側に少し穴が出るね。
その斜めで叩くね。その斜めで叩く。その斜めで叩くね。こんな感じ。その斜めで、ね、ちょっと難しいけど、少しずつ、ね、勉強すれば良くなると思う。同じように斜めでやると、ね、音が全然違う。そう。だから、もっとこのジャンビまだ、高いのじゃないね。もしこのジャンベが高い、もっとね、高いだったらもっと音がカンカンで同じ場所に同じところに、音がいてほしい。パンパンじゃなくてパンパンパンにしたいね。そしたら混ぜると、いろんな音混ぜると、聞く人がちゃんと聞こえるように、トーン、ベース、ミュート、スラップ、ミュート、全部聞こえるように、すると一番、いいと思います。だから忘れないで、そのやり方で、やりましょう。そしたら少しずつ、良くなるように、ありがとうございます。また、ビデオ作るんでぜひ見てください。